今日も一日お疲れ様。駄菓子屋あるある屋がくじをお知らせします。皆さんこんばんは。水生初日市の時間です。今日もユーストリーマーの聖地駄菓子屋あるある屋からお送りしております。夢ホームの石川芳久です。皆さんこんばんは。青久美子と被っちゃいました。すいません。青久美子と青石久美子です。今日も最後まで皆さんご視聴お願いします。あと書き込みの方もどんどんしてください。よろしくお願いします。水生初日市、この番組はエクステリアと外交工事でおなじみの素敵住空間夢ホームとカイロプラクティック旗坊整体の提供でお送りします。水生初日市。始まりました。12月入りましたね。寒いだろう。寒い。このネックウォーマーがね、はい、手放せんのんだけど、はいはいはい、今日フェイスブックに見ました。聞きました。思わずいいねすぐ。これがあのネックウォーマーです。そうそう。パパ見て見て、わたちのスカートを言って、これうち次女が腰に巻いとったやつ。やべ。伸びちゃいました。この伸び具合がね違うよ。スカート型になってしまった。やれやれ。本当ですね。じゃあもう二人で使えますね。ね、親子で。やれやれ。やれやれですよね。でもすごい発想、やっぱり子供の発想って。下側が閉まらないなった。もう入れ込むと。まあいいかみたいな。ご愛嬌で。早速なんですけど、潮風マリンさんから、社長さん元気になったっていう、体調を気遣ってのか、ずっと風邪ひきっぱなしでね。あ、うん、寒くなりましたしね。それですかね。あ、ギポ出た。あら。ほうね、やっぱ子供の熱は、子供からうつった風邪はなんか治りにくいんか、はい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 、長いんよ。どんどん、じゃあ皆さん家族ちょっと、そうそう、わしは一番最後の順番で移ったけ。みんな元気なよ。そっか、最後の最後に。お父さんが全てね、こう、そうね。でまあずっと今最近現場つきっきりになっとるけ、うんうんうん、外での治りが遅いだろうな。そうですよね。外、一日中外で、ね、いらっしゃるって芯から冷えそうですね。あ、足が痛なる、うんうんうん、冷えて寒さで、ね、うんうんうん、去年のあのね、はい、無理してからまた耳が聞こえなっちゃいけんけど、本当ですよ。もうバンネル時もう薬8錠ぐらい飲んでから、8錠、うん、抗生剤と、はいはい、なんか鼻の膿を出す、うんうん、薬とか、はい、うん、でアレルギーの薬とか、ね、はいはい、いろいろ、うん、それもガバードなんでから処方されて、うん、うわー、おお、去年の今頃が一番ひどかったんじゃないかな。うーん、体調が、うん、耳聞こえんし、うん、じゃあまあ今年は大変なかったけど ね、まだ今年はね、お元気ですが。占い見てもすごいのよ、なんか いい意味で、うん、はい、なんか2013年の五黄土星、五黄土星いうかな、うん、は絶好調、最強なんだ。でその最強の運が12、はい、この12年の12月もこう来とる系いうんでね。あ、そうなんですか、うん、まあね、じゃあいろんな意味でもいいんですかね、うん、なんか健康、そう、仕事、月間占い見たらその、うん、絶好調で書いてる割にはのんびりした1ヶ月になる。どっちなんかみたいな。まあね、自分がどうこうね、どこを信じるかですけどね、結局は。
なんかね占いをね、うん、もう動きの指針にしとるのなんかずっと。あ、そうなんですね、うん、目覚まし占い朝はまあ基本として au の占いもあるんやau のは今日と明日のと、はい、今月のがあるけ、あ、いっぺんに、うん、うん、ちゃんとチェックしてチェックしてお通ししとけ言うたらちょっとお客さんとこ行く一日ずらそうとかね本当に本当に信じて、うん、東の方ダメならいいかもあるはいはいはい、西のお客さんに行こうとか、うーん、あれ絶対見てしまうよ。へえ、まあ日課になってるんですかね、うん、もうね、そうそう、うん、で口には気ぃつけてとかね、なんか、うん、アドバイスがあるじゃん、はいはいはい、あれもちゃんと聞く、うん意外と占い、デシャバラマーとかおとなしく過ごそうとかそうそう、でも占いの、まあ、チェックしてしまいますよね、うん、うん、なんか皆さん、そう、先生術とかね、うんうんうん、意味は分からんんだけどこう聞きおったらね大体共通しとるもんがあるんよ、うんうんうん、飲み屋で手相を見てもらったら、はい、こんなすごい手相は見たことないって酔っ払うとないんかよ自分が知らんだけだろうみたいな感じそうね、そうそう、まあね、まあのんびりした年末年始になりそうだな。あ、でもいいじゃないですか、予感はする、うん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 、まあ、それが一番だな。そうですね、うん、一番それが幸せですよね。もう年末年始の話しよ、うん、俺。まあでももう12月にね入りましたし、松井生の忘年会もねありますし、最強だろうなちょっとねちょっとどんなになるのかうん、まあね、ちょっと新しい企画として、うん、うん、まあ多分ここから書き立つの世界も放送するんだろうけど、おー、なんかもういろんな番組が前やったいうのに賑やかになりそうですね。でもね、うん、いろんな方が遊びに来てくださるみたいなので、そうそう、ね、楽しみにしてます。はい、で映画に行かれたみたいなんですよね、うん、石川さん。初っ端映画の話で、はい、あの稲妻イレブン GO、うん、VS あのダンボール戦記、お、行かれた方いらっしゃいますかね。何のことやら分からん人が多いんじゃないか、うん、どんな内容なんですか、これは。これあのお子さんと、うん、はい、もう長男がダンボール戦記の方が好きでね、ほうほう、うん、でこれ同じ会社が作ったレベル5いうね、うん、でこの前あのガンダムの新しいやつもレベル5が作ったり、はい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 、うん、割と今子供の間で流行ってるんですか、うん、へえ、流行りもん言ったらもうレベル5が噛んどるみたいな。あ、そうなんですか、うん、またあいつかみたいな、へいやらしい会社本当ですよ。で、まあ、全部ねこれゲームと連動しとる。へ、うん、で作り手の人がそのゲームとアニメをそのゲームに出てこんキャラクターをアニメにも出さんといてくれいうこだわりを持った会社でね、うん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 、でゲームに出た必殺技は絶対アニメにも出してくれて、うん、どっちかにはあるけどどっちかにはないんはないわけ、うん、このシリーズ2つ。へ、うん、でまあこれは昔のプラレス三四郎と似たような感じ、このプラモデルが戦うみたいな、うん、でこの稲妻イレブンはもう少林ファッカーみたいなやつ、うん、蹴ったボールがこの火吹きながらわーってきて、でキーパーがゴッドハンドだ、これが 4,5 メーターの手になってからでっかい手になって止めるみたいな、お二人で行かれたんですか。そうそう、うん、この方ね泣かせるのよこいつらが。あ、そうなんですか、うん、言って書いたら社長何でも抱きおるじゃんみたいな切り返しを食ろうだけ涙もろいってことですねでもそういう感動な部分もありの、どういうかね、共通するんがね、うん、その諦めるなよことよ、うん、何事も、うんうん、ええことよこの兄ちゃんらが、へえ、うん、やる前から諦めてどうするんだみたいな、うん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 、で友達だろうと、うん、その友情と友情絆、夫婦信用みたいな、うん、あれをやってどんなことがあっても絶望しないって。でこの今回の敵は、うん、その絶望した人間をこの世から消せる敵なんよ、うん、うん、
で何やってもこいつらが絶望しないから消せないの。そうですよね、うん、そうなっちゃいますよね、うんうん、そうそう。で仲間はこの LBX 言うんだけど、はい、このロボットを古典むちゃくちゃに壊されて、はい、ガクーンとへこんどる時にこの絶望が出てきてパッと消された、ね、へ、敵が狙うの絶望するの。あ、そういういやらしい敵だったんだけどね。あ、そういう、うん、キャラクターも登場しつつ、そうそう、まあ、そういういろんな、ね、こう訴えというか主張がこまれ、うん、こもった映画なんですか ね、 ね。で、まあ、みんなでこうよし頑張ろうって、うん、前向きな、うん、いうこの熱いこう群衆シーンはね、こうドストライクなのね。泣いちゃった。わしも頑張ろうって感じ。ああ、そうなんですね。ね、でも大人の方もそういう風にね、素直にこう入る内容なんですね。群衆シーンってなんか泣ける泣けん？スーパーマンリターンズの冒頭5分ぐらいのスーパーマンが帰ってきた言うて。みんながわー言うんでもうなボロボロだったけど早っ冒頭5分でラストには泣かなかったのに冒頭で泣いてしもったけど、うん、それぐらいなんか、うん、ええ盛り上げ方しとったよ、うん、さすが訴えるものがさすが商売上手やの。あ、裏裏うん、でまあ本来出会うべきその世界観が違う系、うん、異次元の世界よね、両方違う世界の中で活躍しようんだけど、今回その次元が重なったいうんでね、うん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 、出会えることになったいう、 うん、素晴らしい設定が、うん、じゃあもう本当に親子で、そうそう、ね、感動できる、うん、結構これ人気の作品が2つだけ、うんうん、早いかにゃ席は取れんだよって言ったら、ガラガラじゃったけどみんな子供を連れて行けよみたいな感じで、そうですね、ご一緒にね皆さん、じゃあちょっとこのね放送を聞かれた方はぜひ、そうそう、うん、おすすめの、うん、割としっかりしたストーリーだった、じゃあぜひ皆さんね行ってみてください。稲妻イレブン GO VS ダンボール戦記、はい、行ってみてください、ね、という映画でした。はい、ありがとうございます。また来週。あら、もう早いよ。ね、今日は、はい、うん、本日もゲストをお呼びいたしておりますけども、はい、お待たせしました。はい。はい、今日のゲストさんは廿日市市の市議会議員山田武豊先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どういたしまして。これ市議会議員って、ま、みんなこうピンとこんかもしれんですけど、これ普段どういう仕事をしょおる人なんかな、うんうん、いうんが、うん、全国 の、 そうですね、皆さんぜひご質問等があれば書き込んでいただけたらと思いますけども、はい、たまに角谷浩二さんも見よる系なんです。議長そうね、うん、普段そう定例会があるとかあんまりわしらもまあ知っとかねいけんことなんかもしれんけどピンとこないいうか、うんうんうん、まあいろいろ普段の活動をしようって、うん、じゃあ議会が始まる言ったら議会とは何ぞやみたいな、うんうん、漠然としたものしか、ね、ああ、うん、いいですかね、好きに言うて、はい、教えてください。まあ、大体物の制度基本ですよね、うん、まあ制度いうものがないと何も成り立たんのんで、まあそのために憲法があって法律があって、うん、で廿日市市なら廿日市市で条例いうものがあるんですね、うん、この流れの中で、はい、でその、まあ、憲法はねもう決まったもので、法律は結構これいろいろ改正されたりするんですよ。でその法律が改正されるたんびにやっぱり条例法に倣って条例も変えていかんといけん、新しい制度ができたらそれに沿ってまた条例も作らんといけん、そういうのもあるし、逆に法に定めのないものを条例で作るいうこともできるし、まあほとんどはその法律によって変わったものをその条例で定めたりしたものをまあ
賛成か反対か言うたり、まあ、契約事項とか、まあ、いろんなものがありますよね。うん、まあ、会議では主にそういうことをやってますよね。これこの前あのアジナかどっかの団地問題を考えるか、あこういう活動焦点だ思ってから、あやっぱこう団地が高齢化して、はい、やっぱり困ってることが何かないかみたいな感じで、まあ、あれね、ちょっと難しいんですよね正直まあ難しいいうのが結構議員って自分の考えたことをやるみたいな風に思ったりするじゃないですか。でもね、基本的には、まあ、僕ら議員やるよって地方自治法っていうのがあるんですけど、これまあバイブルみたいなもんなんですよね僕ら政治に携わっとるもんは。なんでか言うたらこの地方自治法に違反したら僕ら首飛ばされることがこれ書かれてるんですよ。でこの中にですね地方自治の本旨っていうちょっと小難しい言葉が出てくるんですけど、これ学説的に言うたら多種多様な民意を聞いてそれを政策に反映させるっていうのが地方自治の本旨なんですね。で僕らは考えてやるんじゃのうて皆さんが言うたことをそのままやるんじゃのうて皆さんからもらった意見をもとに我々がいろんなことを考えて判断してそれを反映させていくいうのが基本なんですけどね、なかなか今の時代そうなってないような気はしますけどね、なるほどね。蔦屋のレンタル毎日半額にしてくれとかそういう、まあね、いろんな意見があると思いますけどね。そうそう、意見は聞きますけどね聞いて鼻で笑うみたいな何でよこいつでも要望とか本当にいろんなことが皆さんおっしゃるんじゃないですか。ありますよ、ただねここを真面目な話してもええとこな、はい、もちろんです。これ社会派番組ですからねあ、そうですねやっぱり要望が多いんですよ。でもねよう考えてみても分かるんですけどね、廿日市市って年間一般会計予算で400億ぐらい使ったんですよね。でまあ皆さんからいただく市税収入って150億ぐらいしかない。あとまあ地方交付税とか補助金とかそういうもんで賄っていかんといけんのんですけど、要望全部受け入れてじゃあその通りにしましょう言うていいよったら、このお金400億か500億あっても足らんようになる。今からもっとこの廿日市市の市税収入っていうのは推移で言ったら落ち込んでいくっていうね傾向が出とるんで、じゃあ何をやめていくんかで時代に応じた何をしていくんか、全てやっていくわけにはいかんけ、新しいものをやるときは何か古いものをやめんといけんのんですよね。でそういうところをねプラスマイナスを比べてじゃないけれども、やっぱり時代が良すぎたんでしょうね。もう与えることに慣れてしまったっていうところが大きいんで。あ、これね、この前ある、まあ、勉強会かワクワク塾で、その二次会でね、僕のブログ読めおる人がおってから、はい、2、3人、うん、で社長、あこの何日に書かれとったあの記事ですけどねえらい細かいと思って、でまあ、これは悪い言い方じゃないんだけど、団地問題を考える会とか言って、で結局その学校の老朽化とか、うん、何年経っても治らん、耐震補強もできとらんけど、うん、お年寄りの福祉に関したらバンバン出てくる、これしましょうあれしましょういうのが、うん、市の方から出て、結局その年寄りはその選挙権持ってる系みんな予算出すんじゃないんかいうの、うん、子供は選挙権持っとらんし、うん、その父さん母さんも選挙行く世代じゃない系予算が出んのじゃないんかいうのを買い取って、
うん、これが結構ね、うん、評判かな。あのね、私らはね、いろんな人の声話聞くじゃないですか、うん、両方あるんですよね。だけ若い人はね、年寄りばっかり優遇していう声があって、逆に高齢者の人は、うん、今頃の若い者は何しようるんや言うてね。そうですよね。まあそれぞれ自分自分の立場で、うん、だけ高齢化に対しては、まあ、いる予算はあるだろうけど、うん、それに対してその子供の教育の予算が足りんけ、うん、ね、自分らの孫のためにちいと我慢してくれ言うの言う人間はおらんのかいう、うん、まあ、僕の考えだけどね、実際がどうかは分からんけど、うん、僕らはそういう感覚、まあ、まあ子供さんにもおるけ、あれですけどね、まあ、僕も一緒、3人おるんですけど ね、 これね、やっぱり今から教育ってものすごい大切じゃ思うんですけどね、いや教育の何を大切にするのかいうことじゃ思うんですよ、ね、全部が全部与えてもいけんし、やっぱりまあ、ご存知とは思うけど、まあ、日本の学力がね、日本の学力か、まあ、低下傾向にある中で、いや今ね、いろんな企業が海外に出てって雇用も技術も全部外に出ていけるわけでしょ。で与えられ続けた子供が、じゃあこれから10年20年30年後社会人になって国際競争力に打ち勝っていけるんかのいう不安はありますよね。それでね、うん、この前塾の全国統一テストにもあったんですよ、はいはいはい、お子さんの、うん、あれのパンフレットをこうやって見よって、一番最後のページにその全国の小学生の学力向上をもって日本を立て直すって書いてあるんです。 うわーって、そういう趣旨なんだってから、そこまで言い切る言うがすごいなと、うんうん、やっぱ教育はその国の柱であって、うん、それをその全国テストをやることによって子供たちに勉強に興味を持たせて、うん、将来の日本を立て直すために始めたんじゃ言うんですよ、うん、はあ、すごい、そういう趣旨もあるんですね、うん、やっぱこのたかが塾のテストじゃ思って受けさせたんだけど、うん、やっぱそれを始めた人間にはやっぱり大きい志があるんだな、うん、志ですよね、うん、これ感動した、なんか、うん、あ、ブログに書いとこうみたいな感じここで書き込みなんですけど、はい、ファミリーさくら48さんから、一人のミーでもできれば拾ってほしいですっていうご意見ですとか、あとは潮風マリンさん、すべてのニーズを叶えようならいくらお金があっても足りんもんね。そしてビデオバードさん、無駄をなくす努力も必要かと。で、潮風マリンさん、結局狙われるのは人件費といういろんなご意見が、とね、今言われたね、はい、無駄をなくす努力必要ですね、ほんまにそうじゃ思うんですよね。僕はまあわずかかもしれんですけどね、無駄なくすために今までいろいろね、やってきたり言ってきたりして、まあ、まだできてないものもありゃ、できたものもあるんですけどね、うん、できたものには必ず、まあ、文句言うたらいけんのんですけど ね言われることがあるんですよね、うん、だけ多くの人が望んでないかもしれものでも、やっぱりわずかな人が望んどる、うん、そのわずかな人はやっぱりね、それがなくなるものが辛い、うん、っていうけどね、我々そういう対局でものを見て物事決めていかんといけんですからね、うん、そうですね、ね、全体的にね、そうそうそう、ピンポイントでやろうたらちぐはぐなもんになるだろうし、うん、だし、キリがないですし、まあ、キリがないな、うん、ちょっと家に言うとけやみたいな、未だに多いじゃないな、あるでしょうね、ちょっとあれは、ちょっと議員に、はあ、でしょうね、まあ、ここら辺の議員誰やってから、あ、うん、昔よりは減った思いますよ今へ、あのね、それがね、もし今でもバンバンに行けとるんじゃったら、議員の数が多いんじゃいう言葉にはならん思うんですよ。あ、うん、昔はさ、そうやってちょっと何かあったら議員に上、いやいや、こう言うたらええよいうようなのがあって、
それが叶えようだけど、今頃そうでもないですからね。おっしゃったら、なんや言うたことできんのな、議員いらんじゃないか、税金ばっかり取れやがって、数が多いんじゃない、こうなるんですよやっぱりね。あ、扱い地で30人、今30人、まあ広いですもんね、扱い地言っても。まあね、これも広さに比例するのか人口に比例するのかいう問題もあるけれども、まあ、実際、今年ですね、議員定数の削減の話がちょっと出たんですよ。でまあ減すか現状維持かいうところで、まあこれ言うたら怒られるんですけどね、僕は現状維持言うたんですよね。でこれには理由があって、僕なりの、今30人をね、24人にしようが20人にしようが、そこで浮いたお金っていうのは何かにまだ使われる。分からんところ、分からんところで言うたら言うのじゃチェック期間だけど、ただそれならば僕の考えですよ、議員の数減しましょう、減しました、4000万なら4000万、5000万なら5000万、削減効果が出ました、そのうちの 40% でも 50% でもええけ、議会費に上乗せして議員が減った分だけ調査機関外部に出して、その調査結果で議会が判断していくいうような、やっぱり機能強化を図りながら削減効果を残して議員の数減らさんと、物は何も変わっていかん、体質も、減らしただけになるもん、ね、そうそう。でね、今年議会基本条例っていうのを策定したんですけども、このさっき言った条例ですね、これ議会基本条例っていう条例の中に、専門的執権の活用っていう条文を盛り込んだんですよ。で専門の人にその調査とか、まあ、依頼するとか講演依頼するとかして、でそのことについて予算つけれる、でそういう活動できるいうふうに条例でちゃんと盛り込んどるんで、まあ、来年3月に選挙ありますからね、改選後にこの条例がきちんと、ね、活用できるようになりゃええのというふうには思ったんですがね。俺最近市民オンブズマンもなあなあじゃ言うしな、なんかあえて聞くっすよ、その機能果たしとらんよ、まあね、まあ、どうしてもまあ狭い町でそうなってしまうんでしょうけどね、市民から選ぶ場合は、だけど、まあ、まあわしらからしたらもうとにかくまあ、子供ら育てやすい環境と、まあ、安心してね、学校へ行ってらっしゃい言える町になってほしいなあいうが、でまあ、まあ文部科学省がこう指導しとる内容が守れてない廿日市の小学校が、あれがちいとまああは言いますけどねで割っとる、でそれでええんかねいう話は翔さんだけど、だけ普通に元気に登校して授業をしおる子は対応できるんですよ、学校は、まあ当たり前なんだけど、じゃそっから外れた子の対応が何もできないんですよ、その教育予算がないからいう理由でから、まあ、いろんな取り方ができると思うんですけどね、まあ、人は足りんのんですってから、そうもう学力面でいやもう教室に入りとうない子、で登校拒否の子に対応する教員がいない、でそれがやっぱり市の予算がない系とかね、ああいう理由で、ああそうですかっていう話じゃないし、言うんで、やっぱりその校舎のねコンクリートの天井が落ちてきた言うても、もう5年経つけど何の対応もしてない、これも教育予算がないから で、いつまでないんかねいう話しよってから、もう卒業してしまうでうちの子はいう話しよってから、ああいうなくてはならんところに予算が回っとらんよかな、何のおため予算今年の9月
で一応廿日市市内の小中学校は、はい、あの耐震調査は全て終わっとるんよね。でその中であの耐震強度に満たんものはもうすぐ計画た自主計画補強なり、まあ、改修計画なり立てて、まあね、単年度で全てができるいうわけじゃないんだけれども、計画立ててやっていくことにはなっとるんですけどね。あ、そしたらもう OK かな。どうなんですかね。その診断結果ですよ ね, ね。そうですよね。問題ない言うたら何もなしになるんでしょうね。まあ、耐震強度あるいうことになるとね。まあ、まあ、逆にね、その耐震診断が済んでない建物ってまだあるんですよ、小中学校以外でも。うん、あ、公民館的なもの、ね、そうです、この12月の一般質問あさって、まあ、私正してもらうんですけどね、その分でもまあ言うんですが、東日本大震災があったでしょ、あれでかなり防災の観点高まったんですよね。で廿日市市で緊急避難施設に位置づけられとるところで、まあ未だ12施設がまだ診断未実施で、診断はしたけれどもその耐震がないですよっていうところが12施設あるんですよ。まあ日本で一番防災意識がない町ですからね、広島が。ああいう調査見せられましたよ。おお、広島か。うん、ああちょっと前ね、小中学校だったかな、耐震が遅れとるいう分で1年か2年ぐらい前に新聞にバーンと出たことがありましたからね。あれからかなり進んだんですけどね、広島県も。言われたらね。で割と市場調査でもね、防災物置は日本一売れとらんですよ。人口の割に。で防災用品も売れんけ仕入れない広島は。でそのみんなが安心しきっとるその防災避難場所へ行ったら、もう食料から毛布から全部自分らのもんが用意されとるいう勘違いをしとるんですよ。個人の家の防災備品は自分どこ持っとかにゃ誰も用意してくれんよ、いう話は。そこのもう意識の違い、そこからもう、やっぱりね、このうちらも庭の工事だけ物置とか進めるんですけど、やっぱり防災備品の備蓄の備蓄庫代わりにもなるけ、で、まあ、最近の物置はまあ湿気たりせんし、あんまり。で玄関に置いとって、まあ、どんだけの人が玄関はあこれ持ってから逃げ終えて大地震が来とる時に思うかどうか。まあそうですけどね。だけもうまあね、関東とかあっちの方の人はもう家の中に防災グッズを置くのはもう、ちゃんと常備論外。ただね、西日本と東日本で違うんかもしれないんですけど、国際的な感覚見ても、G8 先進8カ国、まあ、ここの国民性を明治大学の中村教授っていうのが前調査しとったんですよね。で、まあ、その調査内容がね、あなたたち自分の国の政策に満足してますかって言ったら8カ国が全部満足してないっていう人が多かったんですよ。じゃあここからがねちょっと変わっとるんですが、じゃあどうするのって聞いた時は、日本以外の国はいやいやもう自己責任だと、自分で何とかする。で日本がいやいやそれでも行政がするべきじゃっていう人が多いんですよ。愕然としましたけどね、あれ見た時に。なんかね、一度寂しいもんがある。まあ行政に頼りすぎるよもう。この前ある本読んだら、これからは1億4個人事業者じゃ言うて、もう頼るもんはないぞいう内容じゃったけど、リファイそういう意識を持っていかにゃ成り立たんのないかな。やっ
っぱりあの生活保護の受給者パンパン状態で、はい、やっぱりもうそういう意識から来るんじゃないかな。自分のことをなんとかせにゃいけん、自分でいてもや、うん、まあ、僕らその政治の立場に立たせてもらっとって、まあ、一番異常じゃな思うんが、まあね、年金払わん若者がものすごいおって、うん、いやいやあなたたち老後どうするのって言ったら胸張って、いや生活保護もらえますよね、うん、これがねこれ異常な世界じゃ思うんだけどね僕はね、将来の夢はみたいなぐらいのね。まあほんまに結局ね、ほんまにもらわにゃいけん人と、はい、あえてね堕落して食うていきおるいう人と、ちょっとね、そうそう、そこはね、うん、今一緒になっとるでしょ、うん、生活保護っていう一くくりになっとる、うん、ここはねやっぱり分けていくべきじゃないかと思うよね、うん、だけ職場行く若い子らでも明るいですもんね。おあれはあえて職場の雰囲気は明るいよ最近。もう私も手続きしに行って、なんかやっぱりなんかドヨーンとこうな雰囲気、ねえ昔はショーだけど、うん、あの行かんと失業手当もらえんけとか言うことないですかやれみたいな、いかにはもらえんしみたいなが来ちゃうね。はいはいはい、そう、待合室でこう DF 小6若者がおったけどね、職場で DF 不なよみたいな、ああいうなんか異常な状況な、職自分が職がない運が不安じゃないんかな思いながらね。ねえ、俺はそうはいかんけえねそう、働かには食うていけんけえいう、うん、頭があるけえ、うん、必死に働くけど、うん、働かにはいけんいう意識が飛んどったら、まあ、お金もらえるしみたいに、うーん怖いけど、ね、今すごいですよ、お金貸してくれるんですよね職安が。そうなんですか。職安じゃなくても、まあまあそうですね、行政の方もその、ね、支援するために母子家庭の方とか ね、 そうですね、あのお金、まあ、貸すんやろうであれはね、うん、あげるみたいなのがあるんだけどね、だけど母子家、まあまあ、怒られるかもしれんけど母子家庭の人はねむちゃくちゃ外食率が高いよね、話聞きよったら。ああ、それぐらい、まあお金にも潤沢なんや、余裕が、うん、いやさ、こんなこと言うたら怒られるかもしれんけどちょっと前に決算があったんよ23年度ので、まあ母子支援でね、あの保母さんとか、まあ今保母さんに言ったらいけんのか、保育士さんいや、まあ、看護師さんの資格を取りに行く人にさ、はい、まあ、10万円月に、まあ、支援金が出るわけ。ほら、出しっぱなし。へえ。で、まあ、僕友達なんかに聞いたら、はい、まあ、離婚しても食べていく自信あるっていうよね。あ、よく手厚いけよく聞きますね。結局ね、その行政サービス行き過ぎて、うん、離婚に躊躇せんようになったんじゃないかなそうそうそう、ほんまに離婚して裕福になったいうもんね。ねえ、うんほらね、うん、だけど一緒ですよね、夫婦共働きで働くより生活保護もろた方が収入がええって、はい、うん、なんか4人5人家族だったら年収4、500万もらえるんですよね、はい、おええねうん、そうなんですか、うん、子供1人で3人家族の場合400万近いですよね。うん、そしたら働くよりは生活保護の方が高いですよ。やそりゃそうなんだよね。今400万500万もらうんじゃったら、年収200万円台のサラリーマン層がメインになってきおる中で、うん、それはお父さん働かんよ、家族守るためにになっちゃいますよね、なんかあれって感じだけど、な働いたら負けじゃえって感じいや、ああいう逆転現象起きとるけ、今もそうわーわー言うんでしょうけど、ね、逆転現象ほんま起きとる。だけどあれを、まあ、笑い話じゃ、大阪の方はまだ ひどいって言ってますね、10人に1人が、うん、そりゃもう改革せにゃパンクするでしょう、ね、ただね、その改革ってね、
結構みんな言うでしょ、改革改革って、うん、言う人間ほどね洗脳んですよ。じゃあ維新で何も言うてないよもうね、もういい、もうなんか変えていかないといけないんだけど、いやあのね、思うんだけど、あの変えましょうって言った人がまあ4年間だったね、僕らだったら何変えたかちょっと言ってくれんかのって思うよね。はあ、あのむしろ僕なんか何かやって、ね、結果を言った方が嘘つきになりたくないけ僕は、うん、あんまり大きいこと言わんと、まあ、自分の中で考えておいてコツコツやってできた時にあできましたと、うん、で最初にね変えましょう変えましょうっていう人はね、うん、ほんまその何を変えたんかちょっと教えてほしいのいうところがあるんだけどね。それだって民主党がさマニフェストもほとんどやらんでこんだけ叩かれて、ね、でも民主党だけじゃない思うよね、全部もう、ね、国会議員も県会議員も市会議員も町会議員もだってあの先のことばっかり言うて、ね、じゃあ4年前自分が何言うたんかっていうのはその次の選挙で公表戦でしょ、うん、おまあね、うん、後ろは振り向かん言うて言うたら格好はええかもしれんけれどもたまには振り向きゃええじゃないか思うんじゃない、自制ですね。ここで書き込みなんですけども、フレンドシップ727さんから、国力低下の防止を叫ぶなら今からでも実行予算を子どもへの先行投資に振り向けないといけないですねっていうご意見ですとか、あとファミリーさくら48さん、言うのは簡単だけど動きたくても動けないというご意見だったり、健老さんより、最低賃金で暮らすより生活保護の方がリッチですからねっていう、もう世の中なんか、ああいう目で見たらね、その自己破産した次の日からベンツ乗り回しとるもんとかね、うん、自己破産したじゃないかいってから、ね、お金は隠しとくんで、はーいって、だけどなかなか母子家庭手当もろとるのになんでお父さんおるのみたいな家もあるし、ああいう偽装離婚ですよね。まあね、ちょっとそれが問題になってますけどねそう、だからああいうのは割と多いんよってから聞いたりね、なんかね、昔は会社を食い物にしおる社員が多かったけど今は国を食い物にしおる人間が異常に多いんじゃないかなというような感じはするよね。まあ風呂まあ一個一個解決していくしかないんでしょうね。困ったちゃんどうやって解決していけばいいんですか。でもその母子家庭の手当一つとっても実際母子家庭まあそれはもうチェックするしかないんでしょうけどねけどほんまに必要な人がもらえようになってもいけんし、そうそうそう、あのね、生活保護でもね、まあ、さっきもね母子手当のことを言ったけれども、まあ僕これ決算の時にも言っとるんだけど、出すのはねええと、ただねそれ税金で出しとるわけでしょう、あなたがこれから生活していくのをみんなで手助けしていきましょう言うて言いよるわけだから、まあ全てとは言わんけど何割かは返してくださいやって言えんのんかなと思うんですよね。要は国費県費私費出とるわけから、まあ、国費県費はね、まあ、国県から出る系なんだけれども、せめて私費分ぐらいね貸付制度にしてね、無利子でええから返してもらうことはできんですかというふうに、やっぱり自立を支援するわけでしょ。そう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 、ね、でもね、あの保護しすぎた生物は絶滅してしまうでねよう言うたもんで、やっぱその気力を奪うんですよね、保護したらなんか、まあ過保護状態にしたら、守られてる安心と甘えと、まあいいかあえていう感じで、まあちょっと違うかもしれないけど、その IT ブームがあってから、
もうどこもかしこも IT 言ったら金稼いってから、うん、銀行関係が、うんうん、で IT の人は、まあ、中にはわーっといった人が何パーセントかおるんだけど、うん、ほとんどは1年で消えていったんだ、うん、1年から3年で1年なんで1年から3年か言ったら借りた金食い尽くしつつ期間が1年から3年じゃった、うんうん、最初から潤沢な予算をバッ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 与える系、うん、頭使うんですよね、うんうん、これどうにかしようって言うんがないまま食い潰して消えていく言うんが IT ジャイルでね、うんうん、もしあえて、まあ、金融機関から話聞きようってほんまかいのよったら法務局の人も今 IT が一番多いんよってからあ、まあ、まあ廃業いうか、うん、あれはね、うん、まあビデオバードさんから正直者がバカを見ない世の中にしましょう。ああ、ええこと言うの。格言。ああね。まあ正直にまファルモンはないけど、うん、じっとね、うん、不公平な世の中にはなっとるよね。うん、それを、まあ、山田先生が飛ばしてくれるということで。はい、そうですね。その先生のその先生のね、うん、座右の銘をちょっと教えていただきたいんですけども、想像から実現へと。まあキャッチコピーでもあるんですけどね、僕の、うんうん、新しいものを作る想像と考える想像をかけとるんですよ。うん、やっぱり考えてね、物事を実現するように人ってやっぱりそういう風にならんといけんのんじゃないかなと思うんですよね。うん、そうね、まず、うん、そうね、まあ、現実的に考えていかんや、うんね、30過ぎても夢じゃ言っておっちゃいけん目標にせりゃいけんじゃん。まあそうですね、うん、目標近づいて射程距離に収めていかにはいつまでたっても夢のままで終わる、うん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 、見とるだけじゃダメですからね、やっぱり考えて行動せんと、うん、行動してそして形にするそうことですね。ありました、素晴らしい、はい、ありがとうございました。またね、番組にも機会があれば、うん、はい、はい、来ていただきたいと思います。今日はありがとうございました。 ありがとうございました。ここで曲をいきましょうかね。はい、じゃあ1曲お聴きいただきます。ブレッツタフで石ころ、どうぞ。いつもやりあってへこみまくってなんで一緒にいるのかわからなくなって顔を見るのも嫌なくせに取り残されると不安いつも抱き合って手をつないでぬくもり途切れることが吐息が届いてる小さな世界飛び出すことさえ今は足元にある小さな石ころ蹴った
さて続いてのコーナーは、おなじみの石川コラムのコーナーです、はいはい、今日は石川さん何を。これさっき民主党のスローガンで、はいはい、あのコンクリートから人へってから、コンクリートから人へ、うんうん、でまあ意味合いとしたら公共工事重視よりは人にの福祉の方へいう意味合いだったんだろうけど、まあわしらコンクリートの専門で、はい、まあ、商売してきて、まあ、コンクリートの歴史を見よったら政治の歴史と被るんですよね、うん、でコンクリートを発明したその古代ローマ人、まあ、ローマンコンクリート言うんだけど、結局ローマのローマ帝国も戦争以外で人が待ったら公共事業をどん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 出しとった、うん、うん、いまだにそのローマンコンクリートで作ったコロッセオとか残っとるバッチリ、うん、ほんでとにかくその人とコンクリートを切り離すようはできんのよな、うん、うん、人間がこう社会で豊かにこう活動していくためにはやっぱり公共事業は必要不可欠で、割とこう近年なんか悪者的に公共事業が思われとるんだけど、それは一部のなんか癒着しとるとか、うん、ああいうもんでいらん公共工事が出たり、まあ、ダムとかいらんところでダム作ったりしてそれが問題になっとるんであって、そのコンクリートを公共事業全体を悪に捉えとるのはもう歴史に反する行為よな、うん、でそれを、まあ、今更ながらコンクリートから人へいうんはまた変わった思いつきゆか、うん、聞こえはええんかもしれんけど、うん、これは政治じゃないな思いながらね改めて見たいんかね、うん、うん、だって人間の生活はもうコンクリートから切り離せんのよな、うん、そうですよ、何をするにも、はい、これはもう2000年前から一緒で、うん、うん、生活コンクリートとの共生をしとるわけじゃっけ、うん、で、まあ、コンクリート関係で言うと、まあ、公共事業絶対コンクリートを噛んでくる、うん、うん、でそれを全部なんかコンクリートを悪者にしとるよね、なんかね、うん、うん、寂しいな思いながらね、うん、割とこうね、次の
どこが政権取るか知らんけど、うん、やっぱ公共事業をどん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 出して、うん、やっぱり枝分かれする、そこから派生する産業が一番多いけね、うん、公共事業が、うん、流れ感も賑やかになるし、うん、で飲み屋がバロメーターだよね。あ、いますよね。よう使ってくれるんだ建設業者は、言ってね、うんうん、うん、やっぱり人間とコンクリートは一緒に歩んでいかにゃ町国は活性化せんよね。もうこれもうずっと続いてきたことなんだけ、うん、まあ、自民党かな次は。そうなんですか。いや分からんけど、うん、分からないですけどね、うん、うん、またちょっと、まあ、必要な公共工事をどんどん出してほしいよね、うん、うん、そうですよね、そのチョイスですよね、ちゃんとこう必要なもの、うん、そうそう、いらんもん、そういう、まあ、外部機関でも何でも、うん、設けてもええし、とにかくいる公共工事をどんどん出すいうのが必要じゃと思うよね、うん、ということです。はい、ありがとうございます。まあ、さっきの話もあったように、こうまたその大事と思う人もいらっしゃるし、うん、そうじゃないっていろんな、まあ、意見はあるとは思うんですけどね。いや結構ね、うん、うん、まあ、に西日本いろいろあるのよ。、うんうん、まだまだ手つかずのものが、例えばみんな国道国道言うて走るけど、国道ずさん維持費が削られて結構大変なことになってるよ、うん、で、まあ、高速道路、まあ、公共事業じゃもうないけど、民間になった途端舗装の質が下がったよね、うん、でこの高速道路の周りの木とか、昔はああいうことなかったよ、ピシャッと切って、うーん、うん、この道路範囲内に木がこうなってるとか 見たことなかったもんね。今はもう普通に見れる、うん、うん、昔はもう、まあ、高速で走るわけじゃけ、はい、ちょっとでもガタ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 いうのがあったら事故につながるけって、うん、その一帯直しとったんだけど、うん、はげたらそこだけ今直してる。正直なもんだよね、うん、若金になったら急に狭くなるというね。うん、応急処置的な、そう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 。うん、なんかああいう感じではあるんだけど、ドバちゃんさんから必要な公共工事、うん、サンフレッチェ新スタジアムとかっていうご意見もありますね。あれあれ、え、何回ね、ビッグアーチかいね、はい、ビッグアーチ、今現在のビッグアーチってサッカー場じゃなかったんだな。一回しか行ったことないけど、うんうんうん、サッカー場かぶと、あれ陸上競技場、そうそう、はい、アジア大会の時ね。そう、あれができますよね。あ、まあね、けど新しいサッカー場それ作るとして、うん、ま、できたらビッグアーチはどうなるんだろう。そんな陸上競技大好き人間って多いんだろう。どのぐらい、まあ、年間ビッグアーチで陸上競技が行われてるんですかね。いうことよな、どうなんですかね。もう、まあ、実際にそうですね、サッカーのイメージがあるので、まあ、まあ交通の便が悪いっけな、うん、うん、もう行ったら最後みたいな感じだろ。駐車場もねえあれだし、タクシーも捕まらんだろうか、バスもそこまでバンバン出るわけでもなし、アストラムラインは中途半端だろ。まあ優勝したということで、まあこういうご意見は、お声は多くなってるんじゃないかな。優勝したらしいな、さん。そうですよ。優勝しましたよ。もうすごい。いつ優勝した？おめでたい話ですよね。知らんかった。本当、広島を元気にしてくれるニュースでしたよね。うん、大会があったの？なんか。大会？ファッカーの大会があったのか、 J リーグ、あ、リーグ、 J リーグで優勝の優勝、それそれそれ、そこが 50% オフやったよ。もういろんなとこで、あ、ね、はい、かねえけんは、もう遅いよ。ね、盛り上がりましたよね。やばいな、そんな重要な情報が。
ですよ。だからそういった意見も多いかもしれないですよね。強いんだねファンフレッチ。そうなんですよ、 J2 に2回もね落ちたことも経験もあるのに、こんなに新しい監督になって1年目で優勝ですよ。一回の飲み屋行ってから、はい、ボックス席でファンフレッチの選手が飲めた。おお、はい。で飲み屋のママが石川ちゃんファンフレッチの選手って握手したらいいけど、わしファカフミンケよわからんって書いてある。それで稲妻イレブンあげるわけ。終わり、終わった。そこで終わって。まあそうですね、いろいろこうファカ知らんしみたいな。すごい敵増やすか発言しょ。その場で。いやあら多いよ、うん、飲み屋のカウンターで横にカープの高橋健かな、あれが飲みおって、うん、しかし高橋健やあれカープなのってから言って、いやほら野球見んしみたいな。高橋健は喜んでくれた。あ、そういう人が好きなんですよ僕ってから。あ、ま、聞きようがないしね、知っとるもんだったらなんかいろいろ聞いてくるね。まあ興味でこう、うん、これで、あ、逆にその方が気持ちが楽かもしれないですよね。選手も、うん、あれでちょこちょこ飲んだ感じ。あ、そうです。まあ広島ですからね、どこで会うか、うん、ねえ、まあ、ね、うん、まあ限られてくるけどね。そうです、エリアもね狭いだけに。そういった遭遇もあるかと思いますね。そうです、感じでよろしいでしょうか。夜の街は危険じゃいう話じゃそうです。まあでも忘年会シーズン12月突入でね、皆さんほうね、はい、盛り上がれば忘年会だらけじゃないもん。そうですね、頑張れ一応すげえ。大丈夫かな。あ、じゃあ全部断りました。そうなんですか、うん、まあ、それ忘年会なし今年。うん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 、ついのま忘年会だけ参加いうことで。お、貴重だそれに、うん、一緒に忘年会できるのだけど、12月酒飲む予定はあし、ワクワク塾の第2回の二次会と28日のついのま忘年会だけ。おお、もう盛り上がりましょう。ええじゃない、ね、楽しみ。いきなりマッコリとか飲みたくないか。ほどほどにします。飛ばすねみたいな。そうですね、まあ、今日はでも、うん、先生も最後までお付き合いいただいてありがとうございました。寒い中ありがとう。ちょっと震えた。寒い中ありがとうございます。暖房駆け込みでいい話が聞けましたという書き込みもありました。あ、そうですか、はい、ありがとうございました。次の放送は12月10日ですね、はい、はい、来週です。アシスタントはのりちゃんです。よろしくお願いします。今年の放送が10日、はい、17が最終になるかな。そうですね、はい、で28日が忘年会で夜7時から10時まで、はい、忘年会生放送ですので、はい、また横番組でも予告をね、していきたいと思います。忘年会参加者と差し入れの、はい、もうウェルカムですよね。よろしくお願いします。お待ちしております。ついのま20日市、この番組はエクステリアと外交工事でおなじみの素敵住空間夢ホームとカイロプラクティック旗房整体の提供でお送りしました。おやすみなさい。